はい、プラプラです。今日はですね、久しぶりにジョンネタをね、やっていこうかなと思います。久しぶりなのかな。はい、やっていきます。今日はジョンのシグネチャーモデルが出るのかどうか、みんなで予想していこうかなと思います。まあ予想というか、まあ妄想ですけどね。で、結論から言おうと思いますが、シグネチャーモデルですね、僕は出ると思います。 95% ぐらいで出ると思います個人的にこうフェンダーってかなりね、こう匂わせるブランドじゃないかなと思うんですよ。まあ、発表まではね、もちろんずっと黙ってるんですけど、まあ、ちょいちょいこう見え隠れするというか、そういうブランドだなって思ってますね。もしかしたらこういうの出るんじゃないかとかね、これまだなんか公式で発表されてないけど、なんかこういうアイテムが SNS 上にあるなとかね、そういうの結構あるんですよね。で、まあ今までにもシグネチャーモデルの話って結構あったと思うんですよ。で、僕も何度か取り上げたんですけど、今回は今までのその取り上げてきたモデルとはまたちょっとガラッと変わった感じがするんですよね。それを話す前に、まあ、ここでね、今一度、彼のシグネチャーモデルの話をね、ちょっと振り返ってみようかなと思います。まずもう2年ぐらい前になりますかね。何やらこういつものね、62年製のストラトとなんか違うぞっていう雰囲気のギターが登場しました。塗装をね、剥がしてある場所はまあほぼ一緒なんですけど、木目とかは真っ白だったりとか、エルボーあたりのこの、なんていうんですか、エルボーあたりのね、このレリックも、まあ言ってしまえばお粗末な感じのね、レリック加工がしてあったんじゃないかなと思います。まあ、そして、まあ、その後ちょっと改良されたんですかね、こうちゃんとこう木のところにはステインも入れられて、ちょっと62年製の、ストラトに近くなってきたんじゃないかなと思います。まあ、こうやってね、フェンダーってこうどんどん匂わせていくんですよね。ちょいちょい見せていくっていうかですね。で、その後一時もずっと話は聞かなかったんですけど、まあ、今回の2024年のライブで東京公演が、終わったその日に僕も生配信の方でね、感想をお話ししましたけど、まあ、その時にも少しだけ触れましたけど、シグネチャーモデルだったんじゃないかっていう曲がね、あったんですよ。多分おそらくそれも今回のシグネチャーモデルで、演奏してたんじゃないかなと思います。で、都市相沢さんっていうあのレッチリの動画をね、まあ、ライブ動画をかなり配信されてる方の、まあ、映像をね、見ていくと、まあ、その中のワンシーンがすごく面白くって、ここですね。これ Don't Forget Me が終わってギターを取り替える場面なんですよ。で、62年製のストラトを右側に置いて、左から別のギターが登場しますよね。で、ジョンはそれをからってから一瞬見えなくなりますけど、次に表を向いた時には62年のストラトを抱えてるということになってるんですよね。この1、2秒で62年製を再び手にすることは難しいんじゃないかなと思うんで、これが今回のシグネチャーのストラトじゃないかなと思ってます。まあ、ちなみにこの後にやる曲がウォッチシンキンだったんですけどね。で、ここ数日、まあ、先週ぐらいからですかね、シグネチャーモデルの話が SNS 上でも飛び交っております。僕なりにいろいろ見比べてみたりとか、62年の、まあ、メインのストラトと、見比べてみたりとかしていって、これこっちがシグネチャーかなーみたいな、で、こっちは62年製かなみたいなのをずっと見比べてきました。この辺はね、X とかインスタとかで、公開してるので、まあ、ぜひね、見ていただければなと思います。で、本題に入りましょう。まあ、今回のツアーからですね、使い始めているシグネチャーストラト。こちらは今までとはもう全然レベルが違う仕上がりになってるんですよね。で、パッと見では本当に、メインギターとの違いが本当にわかんないんです。まあ、今まで何度か登場したシグネチャーモデルを改良してこの姿になったのか別の個体なのか、ここがちょっと判断難しいところなんですけど、僕としては後者じゃないかなと思います。全く新しくね、作ったギターじゃないかなと思ってます。ちなみにですけど、見分け方としては、まず最初の方に登場したフルシアンドのシグネチャーのストラトに関してはパッと見でもう違うなっていうのは分かりやすいんですけど、でピックガードのトラスロット部分にトラスロットが見えるように彫りが入れられてますよね、このビッグガードは。そこがちょっと一旦まあ見分けるポイントなのかなと思います。そして今回の62年製のストラトにすごく似ている、本当に影武者のようなストラトですね。こちらとオリジナルとの見分け方としては、まずビッグガードの
レベル、僕のチャンネルをね見てる方は結構これはね知識が入ってるんじゃないかなと思うんですけど、例えばここに2つのピックガードがあります、ね、これ違いがまあパッと見、まあ、F マークがついてるかついてないかぐらいの違いにしか見えないと思うんですけど、このレベルの角度って分かります？この縁ですね、まあ、この角度なのかこの角度なのかで比べると黒い線の太さが違いますよね。これがこの要はベベルの角度の違いなんですよね。線が太く見えている方がヴィンテージ仕様に近いんですよ。そこでまあ今回のシグネチャーモデルと62年製を比べたところですよ。シグネチャーモデルの方がベベルが緩い、まあ、緩いっていうのは黒い線が太くなるってことですね。で、62年製のストラトの方のピックガードの方が、まあ、傾斜が急になっていると。ってことは黒い線が細くなっているということですね。ジョンが通常使っている62年製のストラトにはもう一般で販売されているようなピックガードが載ってるってことですよ。今回出てきたシグネチャーの方にはヴィンテージ仕様に近づけたピックガードが載っているということですね。ピュアヴィンテージとかのシリーズだったら、まあ、こういう傾斜がなだらかな仕様になってるんですかね。確か違ったかな。はい。そしてもう一個がストラトの6弦側のホーンにストラップピンがついてますよね。で、そのストラップピンの角度が違うっていう話をねいただきましたね。確かにと思って、62年生は少しなんていうんですか、外向きというかどっちかというとまっすぐ上を向いているっていう感じなんですよ。でもシグネチャーはちゃんとまあ普通のストラトのようにちょっとだけ内側を向いている仕様になってます。こう細かいね、まあ、あとはまあちょっとね比べるのが難しいんですけどネジとか、金属部分の錆とかの違いが、あるんじゃないかなと思います。まあ、これはこのサビがあるからこっちだとかこのピックガードだからこっちだとかじゃなくて、僕が言いたいのはこのシグネチャーモデルだろうっていうストラトと62年製のストラトは本当に別物っていうことを言いたいんですよね。意味わかります？要は62年製を完全にコピーしたストラトが存在しているってことを言いたいんですよね。これ本当に見分け方が難しいですよね。もう傷も本当に一緒で仕上がりもほぼ一緒で、木にもこうカッターみたいなのでこう線を入れてるんですよ。まあ、もしかしたら彫刻刀みたいなやつなのかもしれないですけどね。そのくらい似てます。で、まあ、そこまで似せれるって考えたらもうこれマスタービルダーしかないでしょうと、思ってるんですよね。で、こっからはね、妄想なんですけど、まあ、フェンダーは、まあ、おそらく今年僕の予想ではやっぱ9月ぐらいじゃないかなと思ってるんですけど、ジョンのシグネチャーモデルを発表すると思います。一応まあ今年ストラト70周年ですからね、こんなにいいタイミングがないと思うんで、まあラインナップとしては、まあ、さっきのマスタービルダーモデルですよね。これは確実に出るんじゃないかなと踏んでますけど、最近出たね流木だったりパールジャムのマイク・マクレディモデルだったりとか、ね、その辺と比較していくと大体やっぱ300万前後してくるんじゃないかなと思います。まあ、予想では330万ぐらいかな。で、次に、まあ前々から噂されていたメキシコ製のロードウォーンモデル、ね、これも絶対出ると思うんですよ。フリーもね、シグネチャーをこのシリーズで出してますんで、でも価格としてはまあおそらくやっぱ25万から30万ぐらいで、今マイク・マクレディのロードウォーンが32、3万ぐらいかな確か。やっぱそのぐらいの価格で出てくるんじゃないかなと踏んでます。で、僕が思うのはっていうか出してほしいなって思うのはアメビン2あるじゃないですか。今アメビン2のフルシアンテ仕様が欲しくないですか？これは本当レリックなしで、まあ、ただねそのまま出しても61年モデルと何ら変わりがないので、まあ、ピックガードもちゃんとジョン風のピックガードがついてて、63年以降のモデルのピックガードね、がついてるので、まあ、その仕様になってたりとか専用のピックアップがついてたりとか、あとはまあレリック加工はしてなくてもいいなと思うんで、ロゴですよね。62年製のロゴって3つパテントが入ってるんですけど、まあ、やっぱそのパテント入りのロゴが欲しいですよねっていうね、まあ簡単なジョン仕様に変更できると思うんですよ。あの61年製っていうベースがあるのでね、まあ、その辺かな。出てほしいのはどうでしょうかね。まあフェンダーとしても満を持してやっとジョンシグネチャーが出せると思うので、お祭りのようにラインナップを出してほしいんですよね。ジョン・メイヤーがシグネチャーを出した当時もマスタービルダーモデルと、まあ、そうじゃないレギュラー品ということで真っ黒なねレリック加工されてないストラトが登場しましたんで、まあ、そういったラインナップもありじゃないかなと思ってます。まあ、あと余談ですけど、最近ジョー・ストラマーの、テレキャスがロードウォーンからも出てマスタービルダーからも出たんですよ。で、
ロードオンのシリーズでジョーストラマーのテレキャスのピックアップが出るんですよ。今度6月以降って言ってたんで、まあもしかしたらもうすぐなんですけど、でこれってじゃあジョンシグネチャーがもし出たらジョンモデルのピックアップも出すんじゃないかなと思って、それめちゃくちゃ熱くないですかね。まあそういうところもね、ちょっと妄想しながら、もう本当今のうちから、金策をしておかないと、本当多分今年の暮れ頃、まあ10月発売とかが濃厚かなと僕は踏んでるんですけどね。っていうのも結構9月とか10月とかって発表多いんですよ。海外って大体9月とかが新学期なんでしょ、確か9月じゃ10月かな、うん、そのあたりが新学期なんで、まあ年度の締めっていうのが多分来て、年度の明けが来るんで、まあ、その辺がやっぱりね、大きな情報を公開しやすいんじゃないかなと思うんですよね。まあ流木の発売とか、まあ流木って言っても加藤ストラト、こっちのね僕が持ってるストラトの発売も9月だったし、アメビン2が出たのも9月だったんですよね、確か9月か10月だったと思うんで、発表かな、発表されたのがやっぱ熱いですよね。絶対に発表あると思うんですよね、今年9月10月どっちかというと9月だと思うんですよね。で10月発売とかが濃厚かなと思うんで、まああと3ヶ月4ヶ月ぐらいお金を準備しないとあっという間に売れると思うんで、本当にフェンダーからの情報公開が楽しみですということでね、長々と喋りましたけども、皆さんはどうお考えでしょうか。まあもしねご意見あればコメント欄にどしどしお願いいたします。ということで本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。それでは。